うちにはこんなのがいます。うちにはこんなのがいます。縁があってうちにいます。うちにはこんなのがいます。好きなものこれのようです。こっちもかなりであります。こんなことをよくやってます。苦手なのこれのようです。一体何を思っているのかあんまりわからないけれど、うちでの暮らしは幸せかな。